おはようございます。成田工務店代表幸之助です。今日は札幌市豊平区のアパート浴室天井裏の断熱材が湿気を吸ってへたってきちゃったので、それを部分的に入れ替える作業に来ました。こちらですね、グラスウールと呼ばれる建材です。綿みたいなやつで、これが空気の層を作って冷たい空気とかを、外に漏らさないようにしてくれてます。今日も頑張ります。